こんばんは。こんにちはですね。食べ過ぎだな、おやつの時間となりました。ちょっと今日は早めですね。ちょっと暑いですね。今日はお休みですので、はい。今の時間がもう、でも5時半過ぎましたですね。5時40分です。はい。はい。外はまだ明るいですね。湿度では今日は爽やかですね。40% を切って、50% 切ってますね。45% 湿度。暑いですね。38度上がってますね。今日、こちらは九州北部30度となってましたけど、はい。室内は28度超えてますね。はい。いつもの通り、クロレラですね。これは、ここはちょっと2分間チェンしたんですけど、暑いですね。それとバナナですね。これは、波照間島のバナナですね。はい。それと、夜食じゃないですけど、ロールパンと、この平家パイと、この、チーズ、チョコレートですね。チョコレートクッキーかな。はい。食べ過ぎだなという、おやつですね。先にこの、ゴールドンクロレラを飲んでいきたいと思います。6時ですね。まだ予定の、収録、週1の収録メインのはしてないので、ちょっともうどうしようかとなってますけど、はい、いただきます。なかなか。サブのこういうソフトな動画ですけど、はい。波照間島のちょっと、ですね、今回いただきます。波照間島のふるさとの島バナナですね。はい。味はしっかりしています。酸味があるんかな、少し若干。独特な味、酸味ってなくて、小ぶりですね、島バナナ。また台湾バナナとは違いますけど、踏んだまた。お世話のお姉さんが台湾バナナを送ってくるって言ってましたけど、はい。今日はまずお昼を1時間以上横に並びましたですね。2時前、1時半ぐらいから3時半まで、少し良くなるとしたらほとんど寝入ってしまったですね。はい。これはちょっと暑いですけど、はい。なかなか、夏の疲れじゃないですね。疲れが出てきますね。はい。ほとんどこれ夕食に近いんですかね。早めの今日の夕食は何時になるか、夜食になるかですかね。ちょっと気がかりですけど、はい。前回は夜の8時スタートですよね。夜の8時スタートで12時過ぎかな、11時、それでどうしても夜中の収録になってますね。はい。どうしても日中で、ほとんど14分ですね。7、20、14分ですね。はい。1本が鳴っちゃう。
最近して5、6分の休憩ですんで、間に休憩入ってこんな感じで収録を出し返して、ちょっと週に1回ですね、はい、1週間もまとめ撮りしています。あ、その前のおやつですけど、プレッシャーですね、本当。特に最初メッセージは、原稿なしでしてますので、賛美と聖書一日一章も、まあ朗読ですね、なかなか。幹部もぶつけ本番ですので、なかなかうまく、リハーサルして撮ってないですので、もうぶつけ本番で、もう一回きりで、時間との都合ですね、もうこれを緊張感を持って、もう失敗は失敗でいっています。はい、このようなスタイルで収録しています、うん、なかなかこの路線で行ってますの、カットの編集で言ってます、はい、夜中に収録を控えてプレッシャーですね、はい、妻が思わず吹き出してますね、まあ、まあそうですね、妻にとっては迷惑かもかねんですね、部屋がすごい豪邸なら 別のスタジオで撮るならいいですけど、部屋がもう自宅がスタジオ撮りになってますので、はい、そんな感じで今日は、お休みで、食べ過ぎだな、おやつでした。今日は、お仕事の場合はもう疲れ切ってますが、今日はこれからの完全なプライベートの収録、踊りを控えての食べ過ぎだなおやつでした。このマサートのこの YouTube チャンネル登録、またコメント、いいねボタン等よろしくお願いいたします。また聖書を学びたいというお友達も募集してますので、よろしくお願いします。マサートでした。次回の食べ過ぎだなおやつでお会いいたします。お会いいたしましょう。仕上げですパッションブリッジ。はい、マサと仕上げですパッションブリッジ。シャロム、シャロム、シャロム。